この寒月という男はやはり主人の旧門下生であったそうだが、今では学校を卒業して、何でも主人より立派になっているという話である。しかし僕の猫伝もうまいなあ、天下の一品だ。時に続々編には寒月くんにまた大役を頼むつもりだよ。